ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。さーて、今回も興味深い生物の情報をお届けするぜ。今日の題材はこちらね。どう見ても機械、細菌、細胞を破壊するバクテリオファージとは？え、なになに、今日は生物じゃなくて機械の話をするつもりなの？バクテリオファージってこいつのことなのよね。どう見ても生物じゃなくて機械だけど。もちろん今回紹介するのは機械じゃないぜ。ただ、厳密には生物でもない、今日紹介するのはファージと呼ばれるウイルスの一種だ。見ての通り、自然界に存在するとは思えないような機械的なフォルムで有名であり、非常に興味深いウイルスなんだぜ。へぇ、ウイルス。だとしてもなんかイメージとかけ離れた姿のウイルスだわ。てか本当に人工的なフォルムだこと。一体、どんなウイルスなのか気になるわね。ふふ。では、早速始めていくぜ。まずはファージの基本情報からお伝えするぜ。これ、本当に自然界に存在するのよね？何度見ても機械というか SF チックなデザインなんだけど。だな。まさに SF チックであり、自然界に実在する存在とは思えない姿だろう。この子、ファージは細菌やフル細菌に感染して複製するウイルスの一種であり、ミクロの世界では本当に実在しているんだぜ。ちなみにファージは総称であり、細菌を食べるものを意味するバクテリオファージと呼ぶのが正しいぜ。バクテリオファージには多くの種類が知られており、その大きさは25から200ナノメートル程度だ。形状も様々な種類が知られており、多くの種はまさに十面体様の隠し洞頭部としてそこから尾が伸びている、という姿となっているぜ。中には真核生物に感染するウイルスのように、単純に頭の部分のみを持つ種もいるんだ。へぇ、そんなにいろんなファージがいるのね。ファージのビブは細菌の細胞外に発達した胸膜や、ペプチドグリカンからなる細胞壁を突破して、細菌の細胞内にファージの核酸を送り込む機能を持つぜ。つまりどういうこと？ファージの頭の部分には DNA が詰まっていて、細菌の中身にその DNA を注射器のように注入するということだな。なんか、ますます機械っぽいやつね。で、DNA を注入すると細菌はどうなるの？ DNA を注入された細菌はせっせとファージの分身を作り、消えていってしまう。つまり、自身を増殖させるために細菌を利用する、細菌破壊に特化したウイルスなんだぜ。なるほどね、細菌を乗っ取るウイルスか。というか、そういえばなんだけど、ウイルスと細菌ってどう違うんだっけ？なんか両方とも病気の元になる存在だったはずだけど。うむ、そうだな。ウイルスだとコロナウイルス、ノロウイルスやインフルエンザウイルスなどが有名だろう。肺炎や食中毒などの場合は、細菌感染によって引き起こされている。熱が出るような風邪をひいた時は、複数のウイルスや細菌感染が原因となっているんだが、この細菌とウイルスには明確な違いがあるんだ。違いって？簡単な違いは、単体で増殖することができるかどうか。ウイルスは単体で増えることができないが、細菌の方は単体で増えることができるんだ。細菌は一つの細胞しか持たず単細胞生物と呼ばれ、ウイルスよりも10から100倍も大きく、栄養さえあれば人間や動物の体内に入らなくても増殖することができるんだ。ということは細菌の方が実は危険だったり？いや、そんなことはないな。そもそも細菌は様々な種が存在する。人間の皮膚や体内にもいる常在菌も存在するし、納豆菌のように人間が生きるのに役立つ子も存在するので全てが危険とは言えないんだぜ。ああ、納豆菌とかも細菌なのか。他にもビフィズス菌とか乳酸菌とか、体にいいとされる子たちも細菌なのよね。そして、ウイルスの方だが細菌に比べてとても小さく、単体で増殖することができない。そのため、ウイルスは生き物の細胞に入り込んで細胞の力を借りながら増殖するんだ。細胞をウイルスが乗っ取って、その中で増殖したウイルスが細胞を破って次の仲間を増やしに行く。だからインフルエンザなどに感染してもすぐに症状は出なくて、体の中で増殖をして爆発的に増えてきた段階で症状が出るんだぜ。うわぁ、考えただけでも恐ろしい話ね。ウイルスと聞くと悪い印象を持っているかもしれないが、結局は細胞なしじゃ生きられない。例えば紙などの無生物に細菌とウイルスが付着した場合、放置すれば細菌は増えるけどウイルスは自然消滅してしまうんだぜ。なるほどねー。生き物の細胞がないとウイルスは増殖できないからか。では少し話を変えて、病気を引き起こす細菌とそれに対する薬の話をしようか。細菌は単体で増殖できるが、ウイルスは細胞がなければ増殖できない。細菌が引き起こす病気の場合は、抗菌薬や抗生物質を投薬すれば細菌の繁殖を抑えることができるぜ。だが抗菌薬というのはあくまでも体内で細菌が増えるのを抑えるもののため、ピンポイントで悪い菌のみを排除することはできないんだ。人間にはたくさんの種類の細菌が住み着いているため、薬の力を使って繁殖を鎮めるというのが目的だ。しかし、その中には抗菌薬に耐性をつけた細菌が稀に出てくるぜ。これを薬剤耐性菌と呼び、薬を分解する力を持っているため、抗菌薬が効きづらかったりするんだ。
生物と同じで突然変異とか進化の話かしらね。細菌は、はるか古代から地球に存在し続ける生物だ。適応力は非常に高いと言えるだろうな。薬剤耐性菌は繁殖することにエネルギーを使わず、自身を変化させることに力を使ってきた。普段なら他の細菌に埋もれてて、体に影響を及ぼすことはほぼない。だが、抗菌薬を飲んだ後だと問題が出てくるぜ。どういう問題が出てくるの？抗菌薬により全体的な細菌の数が減少して、生き残った耐性菌が伸び伸び繁殖できる環境になり、体の細菌のバランスが崩れて問題が出る可能性があるんだ。ああ、そういうことか。だとすると抗菌薬って実は体に悪いんじゃ。いや、耐性菌も完全に抗菌薬を無効化できるわけではないし、無駄ではないぜ。重い症状を抑えるなら抗菌薬は必要なものだしな。耐性菌はあくまでも効きづらいだけだ。だから、逆に中途半端な量しか薬を飲まないのが一番危険となるんだぜ。本来5日間飲むべきだった抗菌薬を3日でやめてしまうと、耐性菌だけが生き残ってしまい、さっき話したように体の細菌バランスが崩れてしまう危険性がある。だからこそ薬を処方されたのなら用法用量を守って飲み、またもらった分は飲み切る必要があるんだぜ。症状が治まって勝手に薬を飲むのを途中でやめてまずいことになった、なんて話があるわよね。まさに今の話なわけか。だから抗菌薬は万能ではなくて、このままではいろんな菌が耐性を持つのではないかと危惧されているんだぜ。そのため再び薬の効かない感染症が流行する前に、新たな防衛手段として注目されたのが今回の題材につながっていくぜ。え、もしかしてだけど、ファージ？その通り、ファージだぜ。先ほど話した通り、バクテリオファージは細菌を乗っ取るという特性を持つ。この特性からファージは人類の味方として期待されているんだ。まさかの話ね。こんないかにも機械チックな存在が。ああ、こんな怪しい見た目をしているんだが、悪いウイルスじゃないんだ。抗生物質による細菌感染症治療法の代替手段として、利用できるんじゃないかと研究されてるんだぜ。その治療法はファージセラピーと呼ばれているぜ。ファージセラピー、聞いたこともないわね。ではここからはファージセラピーについて語ろうか。ファージセラピーの研究の歴史はまずファージの発見から始まっていくぜ。ファージは1915年に発見された存在だ。それ以来、多くの科学者から病原菌対策に使えるのではないかと注目されてきたんだ。1923年にはファージセラピーの発展を目的として、グルジアにエリアバインスティチュートが創設された。ロシアなどの近隣諸国でも研究開発が進められ、1940年代のアメリカでは商用化も進められたぜ。かなり昔から研究されてきたのね。しかし1941年には抗生物質の発見と、大量生産技術の発達によってファージセラピーの研究は急速に衰えていったぜ。抗生物質で細菌の病気はなんとかなるようになっちゃったからってことよね。そうだな。世界的にその傾向があった。だがロシアの科学者は諦めておらず、第二次世界大戦中赤痢やエソの治療にファージを利用した治療をしているぜ。おお、ファージの可能性を信じ続けて研究していた人もいたのね。ロシアの研究者はこれの成果を発表したが、冷戦の影響によって世界に広まることはなかったんだ。あら、なんて残念な。その頃には抗生物質が世に広まっており、一般の人からも医療関係者からも特に注目されなかったんだろうな。だが1950年代には薬剤耐性菌が見つかり、このファージセラピーが再び注目され出したぜ。それからは研究が続けられ、食材の中の病原菌除去手段としての活用や医療分野でもブドウ球菌の対抗手段などで用いられてきたんだ。ほうほう。ってことは今でも研究されているでしょうし、実はすごい発展しているんじゃないの？現在の技術ではファージを利用して、任意の遺伝子を細菌に注入する技術も開発されているぜ。ファージは種類によって宿主とする細菌が違うため、選択性も高いというのが大きなメリットとされる。つまり人類はファージの体を利用して、特定の細菌を倒すために種類、遺伝子をカスタムしたものを投与できるようになったんだ。なんだか想像以上にすごい話になってるわね。例えばロシアやポーランドでは早くから実用化されていたりするんだぜ。また、2009年にはアメリカの食品医薬品局が食品添加物として、このファージを認可したぜ。これで抗生物質の代わりに肉などについている有害なバクテリアをファージが殺菌してくれることに。殺菌のためにファージを利用か。このファージが口の中に入ると考えるとちょっと怖いけどね。食品以外に何か利用されたりはしていないの？炭疽菌やボツリヌス菌などの生物兵器や毒素に対抗するためのファージの利用について、米国の研究グループ間で開発が続けられていたりするぜ。その他の用途としては、植物や野菜の生産物を腐敗や細菌感染の蔓延から保護するための園芸での散布などがあるな。バクテリオファージの他の用途は、病院などの環境表面の殺生物剤として、また臨床現場で使用する前のカテーテルや医療機器の予防処置としてなどがあるな。
ファージを乾燥した表面、例えばユニフォーム、カーテン、または手術用の縫合紙などに適用する技術が現在存在しているんだぜ。生物兵器対策やら医療製品の殺菌やら、かなり幅広く利用されているのね。以上で解説を終わるぜ。最初に話した通り、ファージはウイルスであり生物ではないが、生物に非常に関わりのある存在なので紹介したぜ。見た目も特徴的だし、なんだか面白いやつだったわね。以上、ご視聴ありがとうございました。今回はここまで。お気に召しましたら、チャンネル登録、評価をお願いいたします。ご視聴、ありがとうございました。